はいどうも、ジャクシャスララの高です。今日はですね、ちょっとね、イオンの方にやってきております。はい、こちらちょっとね、見えますかね、イオンですね。まあ、なぜですね、これちょっとイオンにやってきてるかというと、前ですね、ちょっとこちらの動画上げさせていただいてですね、まあ、イオンのですね、ポイントがですね、今なんと20倍キャンペーンっていうのをやってるんですね。まあ、20倍キャンペーンっていうのは、もともとイオンっていうのはポイント還元率 0.5% なんですよ。で、この 0.5% が20倍、つまり 10% の還元があるという感じになっているわけなんですね。商品全品ですね、 10% の還元やっているので、まあ、これめちゃめちゃ熱いという形になってきます。実際ですね、ちょっとね、今回お店の方行ってですね、どういう商品が今狙い目なのかみたいな、そういうところですね、お話ししていきたいなと思いますので、もうこれですね、もう超今旬の情報をお届けしていきますので、ぜひ皆さんですね、お試しいただけたらと思います。ただですね、まあ、前回のですね、動画でもお話ししたんですけども、イオンカードがないと、このキャンペーン受けられないので、イオンカード持ってる方限定にはなるんですけど、まあ、持ってない方もですね、次回、まあ、こういうですね、イベントみたいなあった時にすぐね、パッと動けるようにイオンカード今のうち作っておきましょう。じゃあちょっとですね、実際、お店の方入ってやっていこうと思います。さあ、ということで早速ね、ゲームコーナー、おもちゃコーナー、やってきました。いやー、まず目当てはありましたね、こちらですね。これがですね、スイッチですね。はい、これが正直今回のポイントキャンペーン、結構ね、簡単に利益出ちゃうぞという商材になってきます。で、まあ、普通のネオンと、白、2つあるんですけど、まあ、どっちでも OK です。で、これをですね、ちょっとね、仕入れていくとかなり利益が見込めてくるわけですね。これですね、まあ、1個仕入れ定価ですね、37,928円なんですけども、これがですね、今回のイオンのキャンペーンでですね、なんと、10% ポイント還元があるという感じなんですね。なんで、これを 0.9 すると実質この値段で仕入れることができるという形になってきます。34,135円ですね。じゃあ、この仕入れたスイッチどういう風にしていくのかというと、 Amazon で売るというよりかは買取業者に流していくという感じになります。買取業者、前のね、動画でも解説したんですけども、この買取屋さんに流したら、だいたい今ですね、まあ、こんな感じで 36,200円とかで、買い取ってくれたりするんですね。で、仕入れがですね、この 34,135円とかなので、だいたい2100円ほど、利益が取れてくるという形になってきます。結構美味しいですよね。今回のですね、ポイントアップキャンペーンですね、仕入れのですね、最大値が50万まで、仕入れて50万までポイント還元されるので、だからスイッチでいうと、まあ、15台くらいかな、買えるみたいな形になります。で、1個2000円のものが15台なんで、1個3万円ほどですね、利益が取れてくるかなという形になってきます。結構ね、そんな感じで、このですね、スイッチ、まあ、買っていくだけで相当利益取れてくるので、まあ、これは結構仕入れ対象になってくるかなと思います。はい、で、ちょっとね、次なんですけども、これちょっと残念なお知らせがあります。残念なお知らせとか、僕がね、ちょっと残念なだけなんですけど、なんとですね、次の超狙い目商品プレステ5がですね、この店舗では品切れになっております。これすごい残念ですね。っていうのもですね、このプレステですね、まあ、今品切れとなってるんですけど、これ定価がですね、66,980円ですよ。で、今ですね、買取屋さんがこんな感じで、ちょっと見えるかわかんないですけど、64,500円なんですね。ってことは、この66,980円からさらにですね、 10% ポイント還元あるので、だいたいですね、仕入れ金額はこれになるんですね、62,820円と。で、買取屋さんが64,500円なんで、まあ、実質ですね、1個あたり、4,218円、利益が取れるという形になってきます。1個4000円の利益で買取屋さんに送ったら速攻ね、入金あるので、 Amazon よりも回転早いんですよ。っていう感じで、もう爆益商品なんですけど、ちょっとこのイオンですね、全部品切れになってしまっているという感じになります。まあ、ただね、近隣のイオンとか探せば全然売ってるかなと思いますので、ちょっと僕もですね、この後、まあ、撮影終わってからですね、他のイオンですね、このプレステ5買いに行ってこようかなと思います。はい、で、ちょっとね、次、結構熱い商品見つけちゃいました。はい、それがですね、まあ、こちらになってくるんですけども、これがですね、フィットボクシング2のこの、コントローラー付きの同梱版の商品ですね。で、これがですね、価格が、8,118円という感じになってて、これはですね、ちょっと買取屋さん流しというか、Amazon 売りの方が全然利益出るので、Amazon で売っていく形になるんですけど、まあ、今ちょっとね、こんな感じで、ちょっと画像もしかしたらね、ぼやけてるかもしれないんで、少し貼っとこうかなと思うんですけど、まあ、今、11,800円ですね。11,800円。
で、もう現状ですね、ポイントとか加味せずに単純に仕入れ計算すると、1個あたりですね、利益的に、1400円ほど、利益が取れるという状況になってます。で、売れ行きとしてもですね、まあ、1ヶ月、でですね、こんな感じで、まあ、結構ね、カクカクしててすごい売れていってるなという印象です。最近ですね、11,800円までググッと価格上がったので、まあ、現状で売れるのかっていうところはですね、ちょっと確認しないといけないんですけども、ただ少なくとも、ちょっと前のですね、9,980円で、は確実にですね、これ売れているかというような感じですね。でもしですね、これ11,800円で売れなかったとしてもですね、まあ、9,800円では絶対売れているので、まあ、9,980円では絶対に売れているので、まあ、単純に仕入れ計算したら今だとマイナス92円という感じなんですけど、ここからですね、このですね、イオンはですね、ゲームソフトとかおもちゃとかはクーポン使えるんですよ。クーポン、まあ、今画像出してるんですけど、こちらのですね、あのキッズリパブリックのクーポンアプリ取ったらですね、使えるので、これで 5% オフになるんですね。ってなると仕入れ金額がですね、一気に下がって7712円になります。ってなると最悪のパターンですね、11,800円で売れなかったとしても、まあ、1個あたりの現金としての利益も、ね、しっかり314円取れてくるかなという計算になるんですね。そもそもこれはですね、がっつり仕入れ対象になるし、そこからプラス仕入れこれですよね、これの 10% ポイント還元があるんですよ。つまり 10% ってことはかける 0.1、 これですね、771ポイント、ポイント返ってくるので、じゃあですね、ここから700円出したらだいたい1000円ですね、ポイント込みしたら1000円、どれだけ最悪のパターンでもですね、1000円ほど利益が取れるし、まあ、今のですね、現状の価格で売れていったらもう2000円とか、全然利益取れてくるみたいな形になってくるんですね。っていうような感じで、まあ、今ですね、ちょっとポイント加味したりとかざーっとですね、お話ししてきたんですけども、まあ、結構こういう感じでですね、商品に対して考えていったらですね、利益商品めちゃめちゃあるんですよ。はい、だから今ですね、イオンもう本当に超熱いので、ぜひですね、イオンに行っていただいてですね、このイオンカードを駆使していただいて、ポイントアップ狙っていただけたらと思うんですけど、まあ、っていう感じでですね、ちょっとね、いろいろお話ししてきたんですけども、まずもう今のですね、イオンもう利益商品あんまり見つけられないなみたいな、ちょっと何見たらいいか分かんないなみたいな、そういう方はとりあえずスイッチを、まあ、いろんな店舗回って、いろんなイオン回っても仕入れていく、もうこれだけでスイッチ1台あたり2000円ほど利益取れるので、もうそれで全然 OK です。もし、まあ、ちょっとねここはないんですけども、まあ、ここにですね、もうこれ PS5 ですね、これが、残っていたらもう確実にこっちを仕入れていきましょう。これ1個4000円ほど利益抜けるので、買取屋さんに流したら激アツですね。地方の方だと全然残っているのかなというふうに思うので、これぜひね狙ってみてください。でさらにスイッチの中でもですね、ゼルダバージョンとかスプラトゥーンバージョンとかのですね、限定品のスイッチがですね、あったりするんですね。それだとさらに買取屋さんの金額めちゃめちゃ高くなります。今が39,000円くらいかな、38,000円くらいの仕入れで39,000円とかかな、の買取金額になるので、もう超激アツなんですよね。現金でも利益取れるし、ポイントも超うまいみたいな感じなので、それがあったらもう確実にそっちを仕入れみたいな感じで、まあ、結構ですね、まあ、とりあえず何かわからなかったら本体系を狙っていくと。でちょっとですね、Amazon セドリとか、まあ、今やられててちょっとリサーチできるぞという場合はですね、まあ、さっきですね、フィットボクシング2みたいな感じでお話しさせていただいたんですけど、ああいう商品をですね、リサーチしてもらったら現金プラスポイントって感じで超うまうま商品がですね、見つかってきたりするので、そういう感じで動いていただけたらなと思います。はい、というわけで、ちょっとですね、イオンの方行ってまいりました。いやちょっとね、今ポツポツ雨が降りつつあるので、早急にですねエンディングを撮っていきたいなと思うんですけども、まあ、今回ですねちょっと、イオンの方にフラッと来ましたので、ちょっと今の最新情報をねお届けするために、ちょっと動画撮らさせていただいたんですけども、まあ、やっぱりですね、とりあえず今もうイオンは熱い、もう激アツです。はい、まあ、ちょっとね総仕入れ10万円以上買わないと、10% のポイント返ってこないんですけど、ただいろんなもの買って総額10万円以上でいいので、まあ、正直イオンで仕入れすれば秒でいくかなというふうに思います。プレステ5なんかね2台買ったら10万なんかいくので、まあ、そこは余裕でクリアできますよね。まあ、スイッチも3台買えばねクリアするので、っていうような感じで、もうまず負けないかなというふうに思います。もうこのですね、12日から21日くらいまでですね、今のキャンペーンやっておりますので、ぜひですねお仕事帰りであったりとか、まあ、休日のちょっとした時間とか、まあ、家族と一緒にですね、買い物行ったちょっとした時間で、サクッとですね、仕入れしていただいて、がっつりね利益取っていただけたらなと思います。じゃあそのね得たポイントどうして
ていけばいいのかとか、そういうね戦略的な話はですね前回のこちらの動画で全て、解説しておりますので、そちらをですね合わせて見ていただけたらなと思います。まあ、ちなみに買い取りのことがよくわからないって方はですね買い取りの動画も過去、動画撮りましたのでそちらもですね、合わせてご覧いただけたらですね、まあ、イオンのですねこのねポイント狙いの背取り、まあ、非常にですねやりやすくなるかなと思いますので、ぜひね見ていただけたらと思います。いや結構雨降ってきたな。まあちょっと今梅雨のシーズンなんでねちょっとジメジメしてね背取りもやりづらいと、なんか体が思うように動かない、気持ちが思うように動かないというふうにね感じられてる方もいらっしゃるかもしれないんですけども、まあ、ぜひですね今のですね収入今のですね本業の収入プラス、まあ、10万円とか、利益ね月で取れてきたら生活の質グーグッと上がってきてねその梅雨にも負けないようなね気持ち、心ね作っていけるかなと思いますのでぜひね参考にしていただけたらと思います。まあ、っていう感じでこれからもですね背取りに関する最新情報であったりとか熱いイベントの情報であったりとか、まあ、美味しい商品の情報とかバンバン YouTube で出していきますのでぜひですねしっかりですね副収入で利益取っていきたいって方はチャンネル登録ポチッと押していただけたらなと思います。それではご視聴ありがとうございました。次の動画でお会いしましょう。それではさよなら。みんなでイオンに行こう。後ろすごい建物。